どうもこんにちは、トモです。今回はロッテルダムで見てきたリチャード・アベドン展をご紹介。130枚以上のヴィンテージが展示中です。のっけから登場、ロバート・フランク夫妻。ロバートはハンラス型やポージングから男らしさの優位性を見せつけています。対する奥さん、控えめなポージング、フレームの端に映り込んでいて女性の終焉性というのを表している。75年撮影、この時代のジェンダーをそのままに表しています。これがリチャード・アベドン本人、実に瞬間的な一枚。この壁は俳優と監督という括りです。こちらはジョン・フォード、西部劇を多く残した映画監督。マリリン・モンローですね。こんなに素のマリリン、他で見たことありません。粒子がいいね。写真の向こうの人々と思わず目が合う、引きつけられます。こちらはファッションの壁。象を連れたドビマ、55年撮影。一度見たら忘れられない一枚と言えるでしょう。オードリー・ヘプバーン、59年撮影。男性には黒い服を、女性には白い服を着せることで写真の主人公を女性たちに仕立て上げた見事な一枚です。お次はアベドンの人々、まあいわゆる社交界の人々です。この写真すごかった。映像ではこの凄み伝わりません。残念。あたかも大きな岩がごろりと転がっている、そんな印象でした。すごいね。銃撃を受けた後のウォーホル、はい、リー・フリードランダーです。これもすごかった。この目がとんでもない。これぞ写真、これぞポートレート。こちらは小説家のカポーティ、右は彼の若い頃を撮った一枚です。この一枚もすごかった。実物とこうして眺めるとではね、全然印象が違う。実物はもっと目力があったんですよ。やっぱり本物感っていうのは映像じゃ出ないですね。ピーター・ギンズバーグとオルロフスキーのカップル、はい、ビートルズ。まあ普通な撮り方だけども、どうですかこのアベドン感。やっぱりただものじゃない、アベドンがね。撮った写真の選びもうまいんでしょうね。これ印象的だった一枚です。これね、本ちゃんを撮る前にみんなが準備してる瞬間をもう撮っちゃった。はい、真ん中の女性のね、モノ感というか、やっぱりゴロリとした感じ伝わりますかね。サイモンとガーファンクル僕は小学校の時大好きでした。これも撮ってたんだね。これは展示の仕方がうまいなと思った壁です。いやー、とんでもなく印象的な目を撮る人だよね、アベドンっていうのは。フレームいっぱいに収められた女性たちのスタジオ写真。これがアベドンの撮影風景。この二人は愛犬家だったということをアベドンは知っていて、こともあろうに、いや、ちょっと撮影前にあなたたちの犬タクシーが引いちゃったんですよって言ったそうです嘘なんだよ、嘘なんだけど、そういうことはアベドンが言って、で、それを聞いて表情を変えた二人の、もう本当に瞬間を撮ったのがこの一枚。この逸話本当かどうか分かんないらしいですけどもね、ひどい話ですね、でもそれぐらいのことしてでもその人の素を引き出す、これがアベドンだった。
展示の最後には撮影コーナーがあって、アベドン風の写真が撮れました。妻と2人で撮った写真をお見せして、アベドン展のレポートを締めたいと思います。動画の方、面白かったグッドボタン、チャンネル登録もよろしくお願いします。来週からね、日本と中国に行ってきます。なんで動画の更新はしばらくお休みします。ですけどもね、また次の動画でお会いしましょう。それではまた。